ちょっと待っとって君たち。今準備してますでな。モグラが気づいたかな。おじいちゃんもちょっとなんか、お、モグラ気づいたっぽいな。モグラ気づいたね。おるよ、椅子のとこに。食べにおいで。あーちゃんさん、頑張れ。なやちゃんさんのそのジャンプ、ピンセットで食べさせてくれのジャンプ。おー、あーやばい、足だけだ、逃げられそう。あーちゃんさん、やばいやばいやばい、あれっとれ、落ち着け落ち着け、そうそう、両手で押さえて、よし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 、食べた食べた。おお、こっち見た。食べたようなね、報告をしてくれます。よかったな。続きましては豆太郎の化身ぐらいの音してみましょうか。さあどうなった。モグラ見て、お、おじいちゃん頑張れ。また椅子のとこに落としましたが、逃げてたコオロギも捕まえてきました。お、おじいちゃんチャンス、おじいちゃんチャンス、おじいちゃんチャンス。お、今度こそ行った。おじいちゃん、これは食べたでしょ。おじいちゃんこれ食べたな。あれ、おじいちゃん何しとん。カルシウムだけ口の中でペロペロしただけか。大きいコオロギなかなかね、ペロッとは食べてない。お、モグラが本気で走ってきた。モグラ、奥のソファーのとこ、奥のソファーのとこいっぱいあるよ。ゴマちゃんも食べにおいで。コオロギいっぱいおるやろ、見つけた。お、ゴマちゃんのほら真下におる。ただゴマちゃんにはまだ大きいかな、このコオロギ。序盤はね、大きいコオロギ大人たちに食べさせて、ちっちゃいのがね。お、モグラ惜しい、モグラ惜しいけど、チャーさんそれ食べな。お、モグラ、モグラ惜しい。お、ボスが来た、ボスが来た。うちで捕食センスナンバーワン、実力ダントツナンバーのコタロが動き出しました。はい、体当たりしていきますからね、コタロは強いんで。あーちゃーさんこっち見て、チャーさん自分で食べなかん、自分で食べなかんよ。さあ一匹ずつこの赤いソファのところから入れていきますよ。豆太郎のね、あ、今なんかコタロウがなんか今ドカーンってきたな。食べた、もしかして。コタロウのお腹の内側が見えるな。お、モグラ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 、ナイス。コタロウ来ても焦ったな、もう早く食っとかんってやべえ、ね、適当に今2匹かな。お、来た来た来た、お化けが来た。おほら、珍しいコタロウ。お、コタロウが逃がしたかと思いきや、まだまだ諦めてない。
この2匹はね、夫婦ガエル仲良しの夫婦なんですけどね、3ヶ月前はね、小太郎を捕まえた3ヶ月前はね、この左のモグラよりもちっちゃかった子、モグラと同じだった小太郎が、びっくりだな、おじいちゃんな。おっ、おった、今よく見えんかったな、白い保護色で。おこたろう、自信たっぷりでこっち見てくれてありがとう。あ、手前のモグラと仲良く、メロン軍団の2匹ですね。ゴマちゃんがもう隠れてた。コタロが来たら勝てんもんな。コタロはすごい勢いで食べてるよ、ゴマちゃん。逃げて正解だったかもしれん。ゴマちゃんがまん丸なっとる。さあ、おじいちゃんもね、コタロのとこに仲良く来ました。仲良く食べて、喧嘩なしだよ、喧嘩なし、喧嘩なし。モグラも木の下に隠れた。さあ、ちょっとね、乾いてきたと思うので、ね、雨を降らします。こうやってコオロギたちもちょっと出てくると思うんですよね。あ、チャガエル。お、モグラ食べた、ちっちゃいの。食べやすいな、やっぱな、その大きさな。スイスを分けた時にその大きさいっぱい入れてあるでな。あ、命知らずだな、小太郎はやばいぞ。おお。おみるちゃんをね、入れていきましょう。おみるちゃん。おい、おみるさん、食べなよ。モグラとかなら大好きだろ。みんな大好き、見るわ。おっ、気づいた気づいた。あれ、これ見るじゃん。モグラ何しとん、コタロウが。食べんのっつって。で、モグラが、やっぱりミルワームだったか。目がいいな、コタロウは。つね。ちょっとの動きを見逃しません。飛びつきがね、悪い。おもう気づいた、コタロウ。おこれもやん。つって。やった、モグラいいのっつって。モグラはね、コタロウ、慎重派なの。あんたみたいな大胆な性格知らんのよ。モグラなんか、サナギになる手前ぐらいの結構大きいの見つけて食べる。めっちゃ大きいよ。サナギになる前やな、これ。モグラ違う。モグラのその慎重な目でちょっと鑑別して、鑑別、判別して、識別、違う、鑑定して。あ、鑑定士がコタロになっちゃった。コタロ、コタロ鑑定士とモグラ鑑定士。モグラなんて、あんた地面に埋まっとった。お、怒った。これです。これがあるんで、もう、モグラと小柄なね、ゴマちゃんね、もう、コタロウ来たらね、まず隠れるんです。ああ、もう、コタロウさんが腹膨れるまでも無理無理無理、つって。賢い。で、コタロウがね、食べてお腹いっぱいになって、おーし、よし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 。でもね、コタロウがでかい方手で押さえてます。これがもしミルワームだったら、私が食べる。食べな。コタロウさんミルワームだよ。食べん。コタロ食べるのちょっと見たいな。あれ、コタロ食べた？あ、食べた。今ね、コタロ食べるもんで、ちょっとね、撮影、カメラ回しながらね、お茶飲んで、
ました。お茶飲んで10秒後ぐらいに見たらもうなんかなくなってて、食べた時の飲み込む動作してる。おお、体でかなったな、この子はな。ほら、3ヶ月前捕まえた時モグラと一緒だったんですよ、この右の。ちょうど成長期だったんで、ね、女の子なんですよ。アマガエラ女の子のがね、でかくなります。なことある、名前は男の子になっちゃいました。捕まえた瞬間男の子かなと思ってね、小太郎って呼び始めちゃいました。小太郎、もしワームが良ければ大きいワーム見つけてよ。だけど大人たちと餌取り合ってもね、負けるしストレスになるだけなんでね、本当にね、すごい体当たりだもんな、この小太郎の場。お、小太郎がミルワームを選んだ。あ、モグラがその勢いにちょっとビビっても後ろ下がってコオロギと一緒に避難した。もう小太郎目の前にしたらコオロギもモグラも同じ反応を示しますね。もう生き物としてやばいのが現れたって感じるんでしょうね、お互い。